のあらすじ。新しいトレーダーを見つけてゾンビの派手な登場を阻止しました。サンタクロースじゃったかな。あ、そう、これセブンデイズのサンタクロース。わあ、帰るぞ。帰るのじゃ。雪怖い。雪怖いね。はい。レンチと救急キット。救急キット三個。三個うまい。はい。仕事はあれか。あ。おしゃれ灯籠、セクシーティラノサウルス。頭部のスタミナ消費を 8% 減少させ、パワーアタック 15% 取ります。アスリートになると、接近攻撃および道具のスタミナ消耗を 15% 減少させ、パワーアタック 30% アップ。なんとかの一撃は10のスタミナを与える。だって、だってスタミナ与えるだって。はアスリート、自分がもらえるのかな。うん、もらえるみたいだよ。え、戦車も取っちゃおう。開けどういうこと。シャムチャウダーで忍耐力が向上し、胸毛まで生えてきます。意味がわからんのじゃ。胸毛まで生えちゃう、育毛効果なんて素晴らしいの。素晴らしいわ。引っ越しだ。まだ家はないけど。え、どっちが私のバイクだろう。どっちでもよいぞ。まあいっか、どっちでもいいよね。14日に向けて引っ越しをするために荷物を運搬していきます。こっちだ。引っ越しだ。プレイヤーがさ、住んでる家がさ、まあ、クエストになってしまうことってある。仮住まいしてたらさ、急にクエスト自分の家になってさ、ゾンビがさ、ダンとかって出てきちゃう。一緒におらんけど、先にお披露目しちゃうのじゃ。何ですか？何ですか？何ですか？何作ったの？後で見せてあげるのじゃ。ほんと？気になる。うわぁ、あ、じゃ。あ、通り魔にあった今、通り魔に。あとあいつ、彼の名前は今日からのび太。黄色いシャツ着たゾンビがいたらのび太だから。じゃあメガネでも渡してあげて。近くに青い服着たゾンビがいたらそれがドラえもんだ。4次元ポケット奪うんだ。あと 600m くらい。早いの。早いか。あ、直線ルートやってるから。直線ルートで進みすぎて通り魔にあった。そう、ひどいよ。ひどいんだよ、のび太がさ。聞いてよ。のび太がさ、通り過ぎざまにさ、ラリアットかましてきてさ。なんとかしてよ、あののび太。ひどいんだよ。トレーダーのとこまで来たよ。やった。何が取れるの。鹿じゃないのこれ。ラマなの。何なの。メス鹿。えい、とったぞ。来たのじゃ。いらっしゃい。ねえ、この草さ、この草見て。この草殴ると音がする。近いんじゃないかの。どうじゃ。あ、なに。あ、なにそれ、かっこいい。オートバイじゃ。かっこいい。かっこいいぞ。いっぱい積める。結構多かったぞい。あ、ほんとだ。
ーい。今人身事故が起きたのじゃん。引いてない引いてない、気のせい気のせい。の場所送ったよ。ありがとうじゅん。はあ、すれ違いない。はい、待ってる。あー、行ってしまった。こんなし、もうちょっとだったのに。もうちょっとですれ違い通信だったのに。ちゃんと道走ってますよ、タクシー。どうですか？偉いなぁ。偉いじゃろ。へへへへ。なんかゾンビいっぱいいる。パーティーしてる。あ、犬ゾンビだ。ほらよ。ああ、山でジーとすれ違った。はあ、読みまーす。よいしょっと。はい。おー、早い。行きますか。そんなに速度違うんじゃね。全然違うよね、早い。めっちゃ早い。すごい早いね、これ。ここを真下に掘っていくのじゃ。はーい。真ん中を掘るかな。うん、真ん中掘ろうかな。よし、じゃあ暗いけど荷物持ってきたのでここを掘ります。はい、掘っていきます。これを剥ぎ取ってほしいのじゃ。ああ、剥ぎ取れます。お、すごいじゃん。おー、すごい。クマ倒したんだ。やったのじゃ。すごいじゃん、すごいじゃん。はい。今こんだけ掘りました。あと3面。あと3面。はい。あるぞー。じゃあ、来ましたよ。どっかのウッドフレーム拾っていいの？はあ、やった終わった。ここは終わったな。あ、ここはね。これから横に掘っていくんだ。オッケー、掘りまーす。ついたよ。よし、部屋を作るぞ。見てよジーコの造形美を。これがキノコの、私のキノコへのこだわりを見て。掘るな掘るな。あー、キノコー、キノコー、掘り終わった。以上。あとは壁張りとかじゃない？うん、あとここね、壁張りして。じゃあ。